こんにちは、ミッキーです。今回は芸術の秋、そして食欲の秋特集。藤本壮介店と六本木カフェ&グルメ参戦です。今年開催されました大阪万博の大屋根リングを手掛けたことでも知られています藤本壮介さん。今回そんな藤本壮介さんの展示が六本木ヒルズで開催されています。都市と自然をつなぎ合わせる独自の発想で知られています藤本壮介さんの世界観にぜひ触れてみてほしいです。加えて今回はそんな六本木ヒルズの周辺でおしゃれなカフェをご紹介しつつ、締めくくりには元力士を父に持ちます元メジャーリーガーが手掛ける本気のちゃんこ屋さんもご紹介します。ぜひ六本木を楽しむ一日の参考としてご活用ください。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずはじめにご紹介しますのは麻布十番駅から近くにあります千恵コーヒー。こじんまりとした可愛らしいカフェで扉を開けますと優しい空気感と手作りのぬくもりが漂って、まるで友人の家に招かれたような心地よさに包まれます。2024年4月に麻布十番にオープン。もちろん六本木からも歩いてたどり着くことができます。オーナーさんは小さな物件だからこそ出せる可愛さがある。内装やインテリアはもちろんのこと、食器やその上に乗るお菓子やお食事にもこだわりたい。そしてお客さんやスタッフのみんなが幸せになれるようなお店を目指したいという温かい思いでオープンしています。中に入りますと白を基調にブラウンカラーなど目にも優しい色合いで装飾されています。ドアやカウンター、棚など丸みを帯びた柔らかい空間でなんだか自然に心がほどけていくようなイメージです。席は2階にもありまして、つながる階段には小さなアート作品も飾られていますので、この習慣からアートを楽しむことができます。またインテリアに関しましても個性豊かな椅子やテーブルが並んでいますのでワクワクしてきます。コーヒーにもこだわりがありますのでコーヒー好きな方必見です。コーヒーはすべてバリスタさんによりますハンドドリップで提供いただくことができます。もちろんエスプレッソ系のドリンクも充実していますので、ブラックコーヒーが苦手な方はラテ系のメニューをご注目ください。また様々なスイーツも見どころ満載。卵の優しい味わいが特徴的で、トッピングされたクリームにもバニラビーンズを入れるほどこだわった1周年記念のクラシックプリンはもちろんのこと、ほろっとした生地にカリッとよく焼かれたくるみがアクセントのキャロットケーキなど様々な注目メニューがあります。また軽食としましてはモッツァレラチーズをぎっしり贅沢に使用したホットサンドだったりとか、アボカドを厚切りのライ麦パンに乗せたアボカドトーストなんかもあります。また今回もいただいたんですけれども、季節限定メニューの提供もありますので、インスタグラム等をチェックして気になるものがあれば続いてみてほしいです。さてこの日に注文しましたのはハニーリコッタトーストといちご抹茶ラテ。ハニーリコッタトーストは甘じょっぱい好きにはぜひ試してほしい一品で、ライ麦パンの上にホイップしたリコッタチーズ、そして蜂蜜がとろりとかかっています。その上にカリッとローストしたピーカンナッツ、そしてピスタチオのグリーンが見た目も可愛く演出してくれています。そしてもう一ついただきました季節限定のいちご抹茶ラテは昨年も大人気だったという一杯。大粒の果肉入りのいちごピューレと上質な抹茶を使っていまして、甘みとしっかりとした塩味を感じることができます。加えて赤と緑、白のコントラストも美しいです。今回はオープントーストをいただいているんですけども、他にもバナナブレッドがあったりとか、進化系クロワッサンとして海外でも話題のクッキー生地を乗せて焼き上げたクルッキーなどもあります。またアイスでドリンクをいただいているんですけども、カフェラテを注文した場合にはラテアートもしていただけるようだったので、気になる方はそちらも注文いただきたいです。去年のお話ですけれども、秋にはふわふわのかぼちゃ生地にかぼちゃクリームをたっぷりのせたカップケーキの提供もありましたので、もしかしたら今年も提供されるかもしれません。続いてご紹介しますのは六本木コーヒーの本店。こちらは六本木駅を出て六本木ヒルズに向かう途中にもありますので使いやすいお店です。ちょっと立ち寄るだけで本格的なコーヒーが楽しめる、まさに大人の隠れ家スタンド。すべて自家焙煎の豆を使っていまして、ハンドドリップで丁寧に入れてくれる一杯は豊かな香りが日常を特別な時間にしてくれます。
また焼き菓子やサンドイッチも揃っていますので、今日は軽くランチだったりとか、コーヒーと甘いものをちょっとだけといったその日の気分で楽しめるのも魅力的です。シンプルなコンクリートの外観に大きなガラス扉が映えるスタイリッシュだけれども入りやすい雰囲気。お店はテイクアウト中心ですけれども、テラスにはスタンディングタイプと4つのテーブル席がありますので、外の風を感じながらコーヒーを楽しむこともできます。さて、コーヒーに関しましては7種類ほどの豆から選べる本格的なハンドドリップが一番のおすすめ。豆の味わいに関しましてマッピングされているような展示もありましたので、そちらを確認していただきつつ、あとは店員さんに相談していただいてお気に入りの豆を探していただければと思います。またフード系は今回いただいたようなサンドイッチ系も充実していますし、マカロンなどのスイーツも充実していました。三大緑茶でコクや甘みがある狭山茶を使った抹茶のパウンドケーキなど、ラインナップも非常に豊富です。さて、こちらはこの日にいただいたカフェラテ、そしてベーコン&チーズサンドのハーフです。カフェラテはアイスでいただいたんですけれども、ホットでいただいた場合にもラテアートをしていただけるようでした。加えてこちらのサンドイッチはハーフなんですけども結構充実していましたし、もちろんフルにしていただいてもボリュームたっぷりかなと思います。ぜひお試しください。さて、ここからは今回の動画のメイン、藤本壮介の建築、現象、未来、森という展示の様子です。こちらは六本木ヒルズ森タワー53階の森美術館で開催中の展示。会期は2025年の7月から11月9日までです。活動初期から最新計画までを俯瞰し、模型や映像、図面、インスタレーションを通じて藤本建築の全体像を提示します。建築専門外の来館客にも理解しやすい動線で思考とプロセスを段階的にたどれる構成になっています。今回の展示は国内外の実作や進行中のプロジェクト、将来の構想までを同一平面上に可視化し、建築が社会や都市の中で果たす役割を検証する場でもあるようです。チケットは日時指定制、オンラインで事前に購入できます。一方で当日枠が空いていれば窓口購入もできるとのことでした。そんな展示会の入場料は平日一般で2300円、土日祝日一般で2500円となっています。展示は全部で8つのセクションで構成。まずご覧いただいていますのは思考の森という展示。300平方メートルを超える大空間に100を超えるプロジェクトを3つの系譜に分類し、年代順に配置しています。模型や素材の断片が林立し、一つの巨大な建築の森を形作っています。訪れる人は歩きながら藤本さんの思考の変遷を俯瞰できます。この展示の核には藤本建築の3つの系譜、開かれ、囲われ、未分化、たくさんのたくさんが据えられています。囲いを外部へ開く、用途や境界を曖昧化する、複数の要素で一体をなす。この3つの視点は住宅から公共施設、都市スケールの提案までを貫いています。模型や素材の断片を通して完成形に至るまでの思考のプロセスを実体験として理解できるような構成になっています。さて、こちらは群馬にあります白屋ホテル。実は私の過去の動画で白屋ホテルも訪れていまして、その世界観がとても美しかったので、今回の展示の中で確認することができて、よりその思い出が蘇ってきました。実際の宿泊の様子は別の動画でご紹介していますので、そちらもぜひ見てほしいです。また、こちらは大屋根リング。大屋根リングの模型も実際に大阪万博に行っていたからこそとても感慨深いものでした。この後の展示でも大屋根リングをモチーフにしたコーナーがありますので、そちらもぜひ楽しみにしていただきたいです。そんな思考の森を抜けた後に訪れますのは淡井の図書室。幅吉高さんによります選書40冊を森、秩序、記憶など5つのテーマで配置しています。各椅子に1冊ずつ置かれまして、バステーブルも散りばめられています。そんな淡井の図書室を抜けまして、こちらは開かれた円環というコーナー。大阪・関西万博のシンボル、大屋根リングを高さ4メートル超の5分の1模型で再現しています。伝統的な関節号モックアップやスケッチも公開されています。続いては、ひらめきの森。こちらではエコールポリテクニックラーニングセンターやユニクロパーク横浜ベイサイド店など5つのプロジェクトの模型に居住者や利用者の動きをアニメーションで投影しています。建築の形態そのものではなくて、人がどう集い、移動し、過ごすかに焦点を当てている、そんな展示を体験することができます。そしてこちらは可愛らしいぬいぐるみたちの森のざわめき。代表的な9つの建築をぬいぐるみに見立てて、
性格を与えて対話させるようなインスタレーションです。そしてこのダイナミックな展示はたくさんの一つの森、仙台市に仮の名前として国際センター駅北地区複合施設を展示しています。こちらは15分の1の大型釣り模型、バラバラであり一つでありという理念を体感できるような模型になっています。そして最後は未来の森、原始の森共鳴都市2025です。映像と模型が連動することで未来社会の新しいコミュニティ像を考えさせてくれるような締めくくりとなっています。そしてそんな展示の後に訪れてみてほしいのは谷嵐というお店。こちら経営されているのは DNA 巨人で活躍されました元メジャーリーガーの山口俊氏。山口さんのお父様は元関取で大分中津で昭和41年創業の老舗ちゃんこ谷嵐をプロデュース。息子である山口さんは初の東京姉妹店として2022年の12月に六本木へお店を出しています。こちらの谷嵐では伝統的な寄せ鍋ちゃんこに加えて東京店のオリジナル鍋や一品料理を厳選ワインやシャンパンと一緒に楽しめるような大人の食体験が叶います。ご覧のような落ち着いた和モダンな空間でデートや接待はもちろんのこと、一人鍋も気軽にできるのが嬉しいポイントです。さて、ここからはメニューのご紹介。特にちゃんこがおすすめなのでちゃんこについてご説明します。一番メインとなりますのは寄せ鍋ちゃんこ。中津本店から空輸する自慢の出汁を使用し、野菜や鶏、魚介など多彩な具材が一体となった優しくも奥行きのある味わいです。他には東京店オリジナルのもつ鍋ちゃんこがありまして、そちらでは近江牛のもつを主役にしながら濃厚な甘みを引き出した一皿としていただくことができます。日本料理としての品格を感じつつ新たな魅力を打ち出していますので、そちらもぜひ試してみてほしいです。こちらに映しているのはお通し3種。まさに最初のビールにぴったりなおつまみになっていますので、ぜひそのこだわりも感じてみてほしいです。さて、ここからは一つ一つメニューのご紹介。今回はコースメニューを少しアレンジいただいてご提供いただいています。まずこちらは大分鶏天、そして中津唐揚げ。大分鶏天は大分のご当地グルメとして有名な鶏天を本場仕込みで再現。サクッと軽やかに揚げられた衣とジューシーな鶏肉のバランスが絶妙で、からしポン酢などで味変しても良さそうです。そしてもう一つは中津唐揚げ。谷嵐発祥の地、大分中津のソウルフードです。しっかりと醤油ベースで下味をつけた鶏肉をカラッと揚げた外はカリッと中はジュワッとの王道の中津唐揚げです。続いてこちらは近江牛たたきごまポン酢。創業からの伝統を守る唯一無二の看板メニュー。しっとりとした肉質と赤身の旨味がしっかりと感じられまして、ごま香るポン酢ソースがさっぱりと引き立てます。前菜としてもメインとしても楽しめるような一品なので、ぜひお酒と一緒にいただいてみてほしいです。ちなみに特にワインとの相性が抜群とのことなので、ワイン飲める方はワインと一緒に味わってほしいです。そしてこちら今回いただきましたちゃんこは岩中豚しゃぶしゃぶちゃんこ。脂身がさっぱりと上質な岩中豚を贅沢に使用したしゃぶしゃぶスタイルのちゃんこ鍋。こちらのちゃんこは谷嵐秘伝のカツオと昆布ベースの出汁に旨味をしっかりと引き出すような具材がバランスよく組み込まれています。とろけるような豚の甘みと香り高い出汁が絶妙に絡み合い、心身ともに癒されるような一品でした。ご覧のような野菜もたっぷりいただくことができますので、ヘルシーにいただけるような印象でもありました。加えて薬味も充実。生姜やみょうがを出汁に加えることで香りが引き立ち、飽きることなく最後までいただくことができます。そして出汁に関しましては、出汁でできた氷も添えられています。出汁でできた氷が溶けるごとにその味わいが広がっていきますので、最後の最後まで味わえるところもこのしゃぶしゃぶの魅力です。この氷につきましては追加していただくこともできましたので、最後まで楽しみたい方はじっくりといただいてみてほしいです。こちらの岩中豚しゃぶしゃぶちゃんこは夏季限定だったんですけれども、先ほどご紹介したように様々なおすすめちゃんこがありますので、ぜひともいただいてみてほしいです。そして締めはご飯と明太子と豚汁。最後の最後まで九州の魅力を存分に感じることができます。炊きたてご飯と明太子がよく合うこのメニュー。しゃぶしゃぶで残しておいたお肉と出汁でできる豚汁は優しい出汁の余韻を引き立てるようなホッとする味わいでした。店員さんからも最後に楽しむための豚汁用に出汁とお肉を残しておいてくださいと言っていただきますので、そういった配慮も嬉しかったです。以上、今回は藤本壮介さんの展示に加えて六本木カフェ&グルメ3選としてご紹介しました。
過去に隈研吾さんの建築特集もしてるんですけども、改めて建築の世界に触れられるような藤本壮介さんの考え方に触れられるような、そんな展示は楽しかったなと思っています。私のカフェチャンネルの特徴としましては、過去に建築特集もいくつかやってますので、そこはちょっと個性的な部分なのかなと思っています。やっぱり一般的なカフェのご紹介としましては、フード系やドリンク系が中心かと思うんですけども、皆さんもカフェに行った時に感じるかと思うんですが、その空間自体にもとてもこだわりがあります。ぜひそういった楽しみ方を一段深めるためにも、こういった建築特集も見てみてほしいです。さて、ここからはアフタートーク。芸術の秋、展覧会、展示会行きますかというテーマです。過去の動画でいくつかご紹介している通り、個人的には芸術の秋としての秋も大好きです。もちろん今回の藤本壮介展もそうですし、他にはデザインアテンというものも訪れています。あとは本チャンネルの人気企画としましては、例えば大阪万博の訪問動画だったりとか、ハリーポッターのスタジオツアーの動画も上げている通り、様々なアートを感じながらその世界観に触れる体験が個人的には大好きです。そんな感性でカフェを訪れた時も、そのインテリアに触れたりとか、食器類に触れたりとか、あとはその光の入り具合とかライティングを感じながら、そのカフェの世界観も個人的には楽しんでいます。とは言っても、まだまだいろんな角度で芸術を楽しみたいと思ってますので、皆さんの方で気になる展示などありましたら、コメント欄の方で教えてほしいです。ちなみにアニメや漫画、ドラマも大好きなので、その作品展示も訪れたいなと思っています。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。